福岡のキリンビールのコスモス園に来ております。ご覧のようにたくさんのコスモスが咲いてます。たくさんのお客さんが来てますね。ちょっとあいにくのですね、こんな天候ですんで、風もあってちょっと肌寒いです。ちょっとお花の明るさがちょっと太陽が出ない分ちょっと足りないのかもしれませんけど、こんな感じで、いろんな色のコスモスが咲いてます。ちょっとほんと寒いわ。今何時だ？今ですね、もうすぐ17時になるわけですね。こうやって久しぶりにちょっと映像を撮る、iPhone で撮ってるんですけど、こんな感じっていうか、いろんなですね、コスモスが咲いてていい感じですね。ところどころですね、ところどころってないですね、たまにですね、鳥さんがですね、この中に紛れ込んでかくれんぼしたりしてですね、ガサガサっと音がしたりしてるんですね。さっきはですね、ハチみたいなのですね、襲撃されて、ドキッとしましたけど、何も、襲われることもなく、かろうじてこうやって今ビデオを撮ってます。いいですね。この2、4、6、8と10本のちょんちょんちょんが何なんだろうかよくわかんないですけど、どっちかというと気になるのはここの方が気になります。これなんだろう、これなんだろう、なんか撮影の土台がありますね。これなんかの中継だ。中継の機材ですね。多分アンテナがこれついてるんだろうと思います。逆の方向にもカメラがこれついてるので、ちょっとアップにしてよく見てみたいと思いますけど、どこの何なのかはわかんないですけどね。多分これの場内のモニターに映し出されてるのかもしれませんね。こうやってちょっと上の方からアングルを変えてしまうとまた美しさが変わるかもしれません。一周してみて、コスモスだらけのコスモス畑でした。ということで、また次の、イベント地へ行きたいと思います。今日は別にどこも行かないけど、またビデオを撮りたいと思います。では、さよなら。カメラを揺らすなってね。